考えていくとき、PS4 は、実は、アメリカそのもの、なのではないか？そんな気分には、なる。日本製のゲーム機ではあるが、ソフトやライブラリなど全部アメリカ製であり、日本を侵略したアメリカ、だ。アメリカのしてきたこと、その集大成としての、象徴の、普通の理解としては、このゲーム機は維持できない。開発費が高騰しすぎてて、またゲーム性を客が否定するからだ。回収できない、投資は消えていくだけ。でも、表に出てる情報としては、PS4 は世界標準機でさえあり、大ヒットしている、はずだが日本では、微妙、だ。日本の要求、その何もかも否定した、ゲーム機、それ、が売れないというのはアメリカ的にも敗北であり、無理やりにでも、大ヒットしている、ことにはするだろう。しかし、伝わってくるか何かだ。切迫感がひどい。